年間第三の主律です。で、今日朗読される福音書はマタイによる福音書4章の12節から23節までです。で、イエス様はヨハネ、洗礼者ヨハネがヘロデによって捕らえられたと聞いてガリラヤに退かれたという言葉で今日の福音書は始まっています。で、こう書いてあります。ガリラヤに退かれた、そしてナザレを離れゼブロンとナフタリの地方にある湖畔の町カファルナームに来て住まわれたって書いてあります。で、このマタイ福音書の素晴らしさは、このゼブロン、ナフタリ、そしてカファルナーム、そしてガリラヤがどういう町であるかをイザヤ書を持ってきて説明しています。こう書いてあります。ゼブロンの地とナフタリの地、海沿いの道、ヨルダン川の彼方の地、異邦人のガリラヤ、そして暗闇に住む民、死の影の地に住む者と表現しています。つまりイエス様が幼年期、少年期を過ごされた場所は暗闇に住む民、死の影の地に住む人々と共に成長された、生活されたということ。決して山の手ではなかった、イエルザレムではなかった。イエルザレムの人たちから見れば暗闇の世界、混乱した世界で、その中では人々は本当にもがきながら、ボロボロになりながら一緒に生活していた。で、イエス様がこういう町、こういう地域で育ったということを私たちは忘れてはならないんだろうと思います。つまりおそらく人々、イエス様は庶民の中で育った。で、庶民は厳しい現実の中で助け合いながら生きる、そして誰か物が足りなければ物を持っていく、あるいは病んだ人があれば家族に代わって介護する、あるいは誰かが本当に孤独になり家族から見放されば共同体がどっかで支えていた。そういう庶民の中でボロボロになりながらイエス様が育ったということ。で、そう考えていくとイエス様がこのファリサイ派や律法学者たちとは違って知的な人ではなかった、エリートではなかった。人々の悲しみや苦しみ、そして生きることの辛さに共感できる方だったということが何か伝わってくるような気がいたします。イエス様がマタイ福音書では、私は乳は謙遜だから、労苦する人、重荷を負う人は私のもとに来なさいという、その言葉もおそらく少年期に育った人々からおそらく体験したことかもしれませんし、イエス様は人々の労苦と重荷、煩いを背負ったとマタイ福音書は記していますけれども、それもこの底辺庶民の町では体験してきたことかもしれません。私たちはつい愛とか
愛しなさいとか自分を犠牲にしなさいとか抽象的な言葉でイエス様の精神メッセージを受け取って語りがちですけれども、イエス様の生涯の生い立ちを見ていくと闇の中で、しかしそこで生きようとする人たちが肌を寄せ合いながら、で肌のぬくもりを感じさせ合いさせながら一緒に生きようとした。つまり愛という言葉よりもお互いのこう生きることの悲しさや辛さ、それを感じ取りながら支え合っていった。それがイエス様の心の本質にあるような気がいたします。この暗闇に住む民、死の影の地に住む者に、マタイ福音書は大きな光を見、光が差し込んだと言っています。つまりイエス様の存在がそういうボロボロになり、社会の底辺でもがきながら苦しむ人々の中に、ご自分の肌感覚でこの愛の光、希望の光を注いでいった。でそれが大きくなってから、いわゆる多くの人々の希望の光、多くの人たちの闇を照らす光になっていったっていうふうに考えていっていいんだろうと思います。つい私たちはキリスト教を、まあ、知的に理解しやすいし、倫理道徳の理想として捉えがちですけれども、むしろ人々の痛みに共感しながら、ボロボロになったとしても寄り添い続ける、その生き様の中にキリストの本質があったということを私たちは学んでいかなければいけないんだろうと思います。